はい、ジョニーです。前の動画では1万円でキャンプするための最低限の道具を紹介させていただきましたが、今回はですね、プラスアルファで、お金を足していただくとさらに快適なキャンプ生活になる道具を紹介していきます。はい、ではまず1つ目ですね。はい、椅子ですね、椅子。はい、なぜ椅子が必要かというとですね、レジャーシートなんか引いてそこに座って別に全然大丈夫なんですが、椅子があった方が長時間、快適に過ごせるということでご紹介させていただきます。はい、こちらですね、アウトドアチェア、です、中国製の安いやつですね。値段が2180円です。はい、でこれ見ていただいたら分かる通り有名なメーカーヘリノックスさんのですね、バッタモンですね、形とかすごく似てます。では早速これ組み立てていきたいと思います。なかなか写真良さそうですよね。なんか組み立ても簡単、30秒でできますよって書いてあります。本当でしょうか。でまず開封します。これも本当にコンパクトでちっちゃいのでね、リュックに簡単に入りますね。これを開けるとこんな感じになってます。これを回すと2つに分かれてますね。1つが椅子の、布の部分、座る部分ですね。メッシュになってるので汗もかきにくいと思います。でもう1つが、椅子の、足の部分ですね。はい、では組み立てていきましょう。どうするのかな。なんか勝手につながった。こんな感じか。なんか気持ちいいですね。なんか勝手にどんどん組み立てられていく。これで完成。これをこうですね、立てて見えますかね。こう立てて足の組み立てはこれで OK みたいです。でこの続きで収納バッグをフレームに取り付けますとありますので、これですね、収納するバッグはもう足のところにこうつけておくと。で収納できるということです。4、座面生地のポケットに背もたれ側からフレームを差し込みます。背もたれの側からいきますということで、このメッシュがある方が背中の部分ですので差し込んでいきます。これが硬い。でも伸びますね。はい、差し込みました。今度は座面側のフレームを差し込みますと、これが伸ばさないとダメですね。非常に硬い。きつい場合は、はめ込みがきつい場合は背中部分を本体に寝かせて押し付けてやってくださいって書いてありますね。きつい場合は背もたれの部分を寝かして、本当ですね。いけました。はい、これで完成です。これで完成ですと。快適ですね。結構快適に持たれても大丈夫で、ちょっと組み立てるの大変でしたけど、背中押し付けてやればいけましたので、これで作っていけばいいんだと思います。はい、椅子できました。いい椅子で快適になりましたと。あと夜中ですね、真っ暗になりますと。一応焚き火が明るさはあるんですけど、例えば夜中に料理したりとかトイレ行くとか、何か物を探すとかなった時にやっぱり暗いので、ランタンが必要です。でランタンいろいろあるんですが、安いのにしました。こちらですね、スマイル LED ランタンというやつです。はい、これがですね、日本でデザインされて中国で作ってるものです。これ値段がですね880円と安くなってますので、これ買ってまいりました。では早速開封していきましょう。中身あれですね、もう
袋とか何にもなくて、結構可愛いですね。アニメゆるキャンなでしこっていう子が使ってるランタンらしいです。はい。これは電池使います。電池がですね、単三電池4本をここにはめて使うようになってます。では早速電池入れていきましょう。いつもね、なんか向き間違ったりとかするんですよね。よいしょ。はまりました。で、電源がよいしょ。蓋をはめて、蓋がずれてる。多分これ電源のマーク書いてあるこれですね。明るいのかな。結構明るいですね。部屋の電気、多分暗い中だったら非常に明るいんじゃないかと思います。これはですね、光のところあるのでテントだったりとか、あとランタンをかけるポールとかも売ってるみたいなので、そんなのを使って置いといて料理を食べるみたいな感じで使えるですね。はい、続いての商品は、これキャンピングマットですね。これもキャプテンスタッグのシルバーキャンピングマットです。これ、何使うかというと、寝袋があります。で、寝袋っていうのは、テントの中で使うんですが、テントの下のシートそんなに分厚いものじゃないので、結構石とかがあればガタガタしますよね。でね、背中が痛かったりとかします。なので寝袋のこの下に敷いて、クッションの感じする寝心地を良くするためのシートです。これがですね、729円。これを敷くだけで、快適に眠れるようになりますので、これはぜひともおすすめです。前の動画で焚き火台の紹介したんですが、網で焼くとかはあったんですけど、実際にお湯沸かしたりとかする道具っていうのはなかったので、こちらですね、コールマンのクッカーセットっていうのを買ってまいりました。このあれですね、大きいのとちっちゃいのがあって、一つが鍋のように使えて、もう一つがフライパンのように使える。で、お湯沸かしたりとかができるようになってます。で、このクッカー、コッフェルとかいうクッカーとか呼ばれてるものなんですが、これも中国製で安いのはあるんですね。2000円ぐらいとかもあるし、1500円台とかもあるんですけれども、このコールマンのやつはちょっと高めで、4059円します。で、多分その中国製のやつとかだと、どうしてもなんかこうメッキのような匂いがしてとか、しばらくメッキが取れない、なんかお湯とか沸かしてもその匂いがついたりとかするみたいで、ちょっと健康上ちょっと問題あるなと。なのでこのコールマンのやつにしました。でこのコールマンのこの赤い取っ手のやつですが、これもアニメゆるキャンのりんちゃんが使ってる愛用のものなので間違いないやつですね。じゃあ早速開封していきましょう。はい、もうゆるキャン好きですからね。はい、これも、入れ物が入ってますね。入れ物を入れて、こんな感じですね。袋に入ってますね。袋も開けちゃいましょう。普段はこういう形で、持ち運べます。で、中にですね、ガス缶なんか入れられるようになってます。ガス缶とか、シングルバーナーとか入れて持ち運ぶ人多いですね。こういう形になってて、で、一つが取っ手をですね、出せばこういう感じ、フライパンのように炒め物とかができますし、こちら厚底のやつはですね、ここ合わせるとこれで鍋になりますと。でしかもですね、ここメモリが書いてあるので、例えば、お湯を沸かすとき何ミリか分かります。これだと、800ミリまでメモリがあるので、十分ですね。インスタントラーメンだったら500もあれば十分お湯足りますので。でこれでお湯を沸かしてコーヒーを飲んだりとかすると。でさっきの先ほど紹介した焚き火台なんかの上に置いてお湯を沸かすというような使い方で、あとはパスタ長いので、半分に折ってこれでパスタ茹でたりとかもできるという調理道具になってます。はい、4059円。これも多分
なくても大丈夫ですが、あった方がいいものとして紹介いたします。はい、ではクッカー紹介しましたが、お湯を沸かすために、毎回ちょっと焚き火で火を起こして、焚き火を準備してからお湯を沸かすっていうのは大変だと思うんですね。で、シンプルにお湯を沸かすため、シンプルに、ガスを使って調理するもの、これシングルバーナーっていうんですけども、これを、次紹介させていただきます。はい、こちらがですね、岩谷のカセットガスジュニアコンパクトバーナーというやつですね。よくカセットコンロとかで使うガスを、接続して、もうすぐ着火で火がつく、お湯が沸かせる。でしかもこれ早いですね。4分でもお湯が沸くというぐらいいいやつですね。日本製です。はい、でこれが、値段がですね、岩谷のやつは3788円します。でこれのなんかすごく似たやつで中国のもので1000円台で売ってるんですが、これはちょっとこのシングルバーナーだけはですね、安全性に関わってくるものなので、中国製はおすすめしないですね。例えばそのガスボンベを差し込むところのリングが二重でガスが漏れないような構造になってたりとかするんですが、中国のはそれは1個しかなかったりとか、あとはガスの効率ですよね。お湯が温まるまでのこの燃焼の効率とかがもう全然中国製と国産では違うので、岩谷は非常に優秀なので、これぜひおすすめします。本当はですね、このいろんなメーカーあります、日国産でも。で外さんのやつとか、あとはキャプテンスタッグさんも出してるし、あとコールマンも出してるし、OD 缶って言ってこの玉ねぎのような形のキャンプ向きのかっこいいやつを使う、ものがあって、そっちにしようかなと思ったんですけれども、ちょっと知り合いの岩谷の社員の方の顔が浮かんだので岩谷にしました。でこれ非常にいいのがですね、通常のカセットコンロが使えるので、OD 缶そのかっこいいんですけど、コストパフォーマンスは良くないですね。1本あたり500円ぐらいするのかな。逆にこの家庭用ので使ってるガスだと300円ぐらいなので、今1本あたり200円ぐらいのコストが安いのと、コンビニで売ってますよね、この缶は。OD 缶は売ってないので、ガスが切れたとかいう時にコンビニに行けばすぐ使えるようになってるということです。はい、では早速開封していきましょう。中身は、ケースに入ってまして、説明書がついてます。でケースを開けると、こんな感じですね。裸で入ってますね。すごいですね。コンパクトバーナーの朝日製作所作ったやつとか、なんかシリアルナンバーとか書いてありますね。はい、では組み立てていきます。どうやるのかな。一回これ全部上に上げて、順番に倒していけば、これでもうここが五徳になってますね。この上に鍋を置くようになってます。で足の部分を最後までですね、足の部分を最後まで回す。お互いの足が邪魔しないように、こんな感じですかね。これで転倒しないようにすれば OK です。で構造として、この火の出るところのこの周り、ここが風を防ぐようになっていて、非常に風にも強いバーナーになっています。でここにですね、先ほどありましたクッカーとかを乗せれるようになっていて、今ちょっと中身入ってないので安定しないですが、この段差になっているので、この段差で引っかかるようになっています。クッカーなんかもはいガチッとはまると動かないですね。こんな感じで火を燃やしてお湯を沸かすようになってます。
というので岩谷のガスコンロ、ここですね、火力のつまみ調整で、ここにガスボンベを差し込むようになってます。これ後で実際にお湯を沸かしていきましょう。はい、ついでにですね、同じ、岩谷のこのガスコンロを買いましたので、このトーチバーナーっていうのを買いました。これカチッてやると火がボーって出るやつですね。これで料理の表面に焦げ目をつけたりとか、刺身こう炙って炙り寿司にしたりとか、だからそういう炙り物に使えますし、あとはその焚き火ですね。焚き火でなかなか火がつかなかった時にこれを使って、火を着火することができます。でこれがですね、トーチバーナー1800円、ガスが1本ついて1800円で安いです。で、これのいいところはこちらのシングルバーナーと同じガスが使えるので共用できるということで、非常に便利になっております。では早速開けましょう。ガスですね。こんな感じになってますね。キャップを外して、はい、ここの突起にここはめてですね、回せば装着完了ですね。こういう感じでアタリなんかで使えるということです。これも一緒ですね。へこんでるところにこれを差し込む。で回せば外れないようになってます。で軽くこれですね、ここのボタンで点火するようになってます。おっとびっくりしました。はい、ここで火力を調節するようになってますね。ちょっと家の中で使うには怖いですね。これで実際に、鍋を沸かしてお湯を沸かしてというふうにやります。ちょっと後でこれでお湯沸かしてカップラーメン作ろうかなと思ったんですが、ちょっとやめときましょうか。怖いですね。はい、というわけでですね、前の動画1万円で道具揃えましたが、今回プラス追加で、先ほどの1万円と合わせて、合計27,034円。27,034円になります。これだけの道具があれば椅子に座って、お湯沸かして調理もできて、カップラーメンなんかもすぐ食べれますし、コーヒー沸かして、ドリップ式のなんかコーヒーとかもすぐ作れます。で非常に快適になりました。寝袋の下のシートで快適に眠れるようになります。というわけで、紹介してきましたので、この道具使っての、実際のキャンプ動画はまた後ほどお送りしたいと思います。はい、では今回はプラスアルファの快適になる道具の紹介でした。ありがとうございました。